この家には秘密のルールがあるんだ。この家の絶対的な王様はこの子が誰を一番愛してるかってこと。ご飯をくれるのはいつもお母さん。だからお母さんのことも大好き。全力で遊んでくれるのはお姉ちゃん。もちろんお姉ちゃんのことも大好き。でも仕事から帰ってきたお父さんを迎える時の態度はちょっと違うんだ。おいでってみんなで読んでみても、やっぱり最後はこの人のところ、一番安心できる場所なんだよね。家族みんなそのことを知ってる。そしてそれが嬉しいんだ。でもね、単純な序列じゃない。お姉ちゃんが落ち込んでるときはそっと隣にいてくれる優しさもある。偏愛ってわがままじゃなくて信頼の証なんだよな。みんなの家の猫は誰推し？コメントでこっそり教えて。